もし君がこれまでの平凡な人生を憂い、残りの人生をハリウッドムービー割りの破天荒で有意義なものをと考えていたとしても、それは映画か小説の中だけにとどめるべきであろう。今スクリーンに華麗に映し出されているハリボテは、これまで君が組み立ててきた世界を消去するほど素晴らしいものとは限らないのだから。そう、彼女を失った瞬間、世界はガラスのように砕け散った。無と化したその中で、僕は記憶をたどり、彼女を呼び起こす。ゆっくりしばたくまぶたと大きな目、薄い唇、だらしなく椅子に座り、髪をかき上げる所作。ビデオテープのように寸分も違えず、同じ口調で僕の名前を呼び、同じ笑顔を向ける。でもそれは彼女ではない。彼女を愛し続けることは、悲しみを育てるようなものだ。これは僕の小説の中に出てくる男のセリフだ。その言葉の通り、僕は悲しみを増殖させる術しか知らない。狂うことすら許されず、赤い車は彼女の残像を再生するマシーンとなって、幻想の街を永遠にさまよい続ける。